寂しかっただけです。部員3人、レイ7つ。その昔、この学校には大いなる力を秘めた7つのバッジがあった。しかし、そのバッジは戸も窓も閉められた状態、つまり密室の中で忽然と消えたという。わしはこの50年もの間、君たちの現れるのを待っておったのじゃ。斎藤高校牧師の息子北条春人、同じく神官の娘朝比奈睦月、同じく僧侶の息子竜道和美。これは君たちでないとできない仕事なのだ。どうかその七つのバッジを見つけてほしい。引き受けてくれるな。嫌です。理事長、今日こそはこの生徒会きっちり辞めさせてもらいます。またその話？その話は春人君が生徒会を続けるということで話がついたんじゃなかったの？ね、睦月君。ついてません。あ、そうじゃったかな。なあ、和美君。あれ、わしの大好きな僧侶の息子はどうした？おい、和美君。カズミ君。いやー、今日は猫の霊をつけて登場か。いいね、いいよ、いいよ。そのトランス状態素晴らしいな。もうたまんない。ムツキ君、君の出番じゃ。早速除霊してみてくれ。やーよ、めんどくさい。ついてんの生きたやみたいじゃないもん。オーストラリア旅行の他に香港旅行はどうか。マジ？ねえ、マジマジ。じゃからガツンと息のいいやつは一発。オッケー、悪霊退散。朝日奈スペシャル。それ。はあ。決まった。やあ、素晴らしい。さすが新刊の娘。手首のこのスナップがよく効いておったぞ。よし、テレビの心霊特集に応募じゃ。もう嫌だ、やっぱり嫌だ、絶対嫌だ、こんな異常な生活。理事長、これを受け取ってください。何の話じゃったかな。今までこの男はどうやって学校生活を送ってきたんだか。会長、落ち着きなよ。そうしよう、力んだって何も変わらないんだから。あら、いいお目覚めね、和美くん。朝比奈くん、和美くん、なんで君らはそうお気楽なんだ。こんな生徒会なんていうわけのわからない団体に入れられて。だってここにいれば海外旅行に連れてってくれるって言うし、授業に出なくても単位くれるし。あれ、でもそうすると会長はどうしてここにいるんすか。本当はそんな顔して、案外えげつない条件出してんじゃないの。僕は牧師の息子というそれだけの理由で生徒会長に祭り上げられたんだ。騙されたんだ。生徒会の正の字が生の正じゃなくこの正だと分かっていたら、誰が入っているものか。
しかもその仕事が校内の怪奇現象に貢献してくれているたくさんの学校霊のより良い学校生活の支援、それのどこが悪いのじゃ。とかなんとか言って、オカルトグッズのコレクションばっかりしてるくせに、僕は幽霊とかそんなのとは無縁の普通の学校生活を送りたいんだ。そしてゆくゆくは普通の大学に行って、普通のサラリーマンになって、普通に結婚して、そして正解。絶対やめさせていただきます。だいたい僕は二人のような霊能力なんてこれっぽっちもない普通の人間なんですから、受け取ってもらいます。いいな、それでいいな。生徒会辞めるってことはこの学校クビになるってことよ。それがどうしたって言うんです。僕は他の学校へ行きます。甘いわ甘いわ、甘い甘い。学校を辞めて他の高校に行けるほどうちの高校の偏差値は高くないわ。エヴァってどうすんのよ、エヴァって。え、あ、じゃがわしの言うことを聞けば一応卒業はできるし、その気になれば大学だって。そうすればささやかな幸せもな。それでもやめたい、やめたい。あははあははあははーって。じゃがそこまで言うならわしも悪魔や鬼ではない。君にチャンスを与えよう。チャンス？さっき言ったバッジにはある言い伝えがあるんじゃ。ある言い伝え？七つのバッジを集めたとき、大いなる力により望みが叶うという。望みが叶う？マジ？軽井沢の別荘とか、サンタモニカのコンドミニアムとかもあり？俺、全国花子さんマップ永久保存版が欲しい。やった生徒会をやめて楽しい学校生活って。それでそのバッジはどこに？それが分かれば自分で探しとるわい。確かに。よし、草の根を分けても探し出すぞ。本当に望みが叶うバッジなんてあるのかな。ねえ会長、草の根を分けるってどこをどうやったらいいの？ん？あ！鏡の中の少女だ。それもだけど、それよりバッジだ。こいつが持ってたのね。よし、待ちたまえ、ムツキ君。相手は子供だ、暴力はいかん。話してよ。私はただ朝日奈スペシャルでお祓いを。あれは暴力じゃないの。じゃあ誰がバッジを取んのよ。え、俺、疲れるのが専門だから。こけーこっか。あれ、じゃあここは一つ会長さんに頼みましょうか。僕？こんにちは。こんにちは。お兄さん、お願いがあるんですけど、その胸のバッジもらえないかなと思って。じゃあ遊んで。え、それだけでいいの？ほら見なさい、話せばわかるんだ。ほいほいほい。上手上手。ミミちゃん、パパと一緒に遊びましょうね。ああ、また取られちゃった。楽しかった。はい、これ、はい、お兄ちゃん、ありがとう。ムスキ先輩、まさかハルト先輩さっきの霊に精気を吸い取られて。あーちゃうちゃう、飽きるまで子供と遊んでやるのは大変なのよ。なんだ。でもこれでバッジのありかは大体わかったわ。え、集めるバッジの数は7つでしょ。7っていう数字に心当たりはない？斉藤高校七不思議。そうよ、密室からバッジを盗むなんて人間技じゃないわ。そんなことができるのは学校霊。おそらく。じゃあ7つのバッジはその7つの学校霊がいるミステリースポットに。生徒会らしい仕事になってきたじゃん。コンドミニアムがすぐそこ、花子さんマップがすぐそこ、やめるのもすぐそこ。よし、バッジを求めて7大不思議巡りだ。
ちょっと待って。ベタベタな性格ね、あんたって。理科室の不思議ってなんだっけ。夜になると歩き出すホルマリン漬けのモルモット、同じく夜になると飛ぶ蝶の標本。どれもバッチを取るほどの力を持っていると思えないわね。ん？そういや、夜になると歩き出す人体模型ってのもありましたね。夜にならないと正体現さないんじゃないですかね。ちょっと。なんすか？ん？あになってた親友の佐藤春夫くん。そういう君は鈴木仁骨くん。心配しましたんやで。わてもやがな。なんなんだ一体。そうだ。作戦成功。そんなところに。ひどいわ、ひどいわ。内臓が。でも、和美くんどうしちゃったの。ああ、犬の霊をつかせたのよ。なるほど。朝比奈さん、いいっすか。始めて。よし、やい、出てこい。いるのは分かってんだぞ。このウドの大木大巨人。睦月くん、一体何を。バーカ、バーカ、巨人のバーカ。来た。なんだありゃ。体育館の主、踊る巨人よ。さあ、あんたも行って。え、僕？行きなさい。ほら、二人とも、こっちこっち。なんだ？あれは。それ！今よ、バッチを。了解。私の神通力にかかればざっとこんなものよ。神通力ね。なんだ、何があったんだ。赤マント様。はい、睦月くん、赤マントって七大学校霊の一人よ。絶世の美青年で、どんな女でも一目見ただけで恋に落ちると言うわ。声をかけられりゃ80のばあさんだって熱にうなされ3日間寝込むって噂よ。なんてたちの悪い。でもって男の前にはなかなか現れないのよ。え？だったらどうすれば。私が行くわ。え？大丈夫かな。朝比奈さんなら多分平気っすよ。だって80のばあさんだって熱にうなされるって。そうか、朝比奈くんはおかまだったのか。違ってろ。赤いマントが欲しいかい、それとも青いマントかい。ようこそ少女よ。うん。なるほど、確かに未成年よね。あれせめてあと10歳若けりゃテリトリーだったんだけど。は？ショタコンな私には12歳以上の男は芋やかぼちゃと同じなのよ。いただき。
君がショタコンだって。え、ショタコンって何？ロリコンの少年版っすよ。朝比奈さんの夢はファーストクラスで12歳以下の少年はべらせて海外旅行することだって。はあ、あ、美少年ならよかったのにね。いやし、次はいよいよトイレの花子さんね。堂々と女子トイレに入って花子さんに会えるなんて、生徒会に会えてよかった。まったく花子さんオタクなんだから。花子さんマップってトイレの花子さんだったのね。左から2番目のトイレの前で花子さんって呼ぶと三つ編みの可愛い子が返事をするって。あれ、私が聞いたのは右から2番目のドアの前で名前を呼ぶと白い腕が伸びてくるって。まあいいや、とにかく実践があるのみ。花子さん、はい、はい、え、あ、あ、花子さんが3人。いや、2人と1頭だ。どうなってんの？おらいおらい、やあ諸君、またいい花子さんが手に入ってね。あんたの仕業か、オカルト親父。無理言って譲ってもらったのよ。もらうな。道理で何人も。そんなことよりも誰もバッジをつけてない、一体どういうこと？他に心当たりは？そういえば俺のクラスの階にずっと閉鎖されている男子トイレが、ひょっとして18禁？何なのこれ。とにかく呼んでみましょう。花子さん、遊びましょう。遊びましょう。はい、遊ぶっすよ。あ、バッチだ。積極的ね。あのでも焦っちゃダメ。うわあ、やっぱ怪獣ずるっすよ。花子さんもこんなこと。そして第6のミステリースポットは歩く二宮尊徳像。ん？あ、歩く二宮尊徳像発見。でもバッジはつけてないな。あれ、走る二宮尊徳像。あっちはスキップ二宮尊徳像。どうしてこんなに。やあ諸君、またいい二宮尊徳像が手に入ってんの？またあんたか！面白い人たち。うるさい、こっちは必死なんだから。私のお故障にしてしまおうと。かわいいんだから、うん、お、バッチだ。よし、最終スポットは理事長室っす。え、理事長室？さあ行きましょう。うん、試しにこの半ズボン履いてくんない？美少年の基本だからさ。ほら、取り戻してきたよ、バッチが6つ。ご苦労じゃった。え、でもバッジは7つあるって、残り1つは？ええ、どうして理事長が？睦月君は7大学校令の仕業だって。そうじゃよ、学校令が奪ったのじゃ。このバッジはもともとこのドアのくぼみにはまっておっての。
いよいよっすね。花子さんの全国マップ永久保存版。軽井沢の別荘、サンタモニカのコンドミニアム、そこに美少年たちをはべらして。望みが叶うって、もしかして…お前のがかい！いやー、昔閉まったままになった霊界と通じるドアが開いたからには便利になるぞ。あれ、理事長の足が…何驚いてるんすか。あれ、知らなかったっけ、理事長自身が学校霊だって。うっそー、そんな理事長自身が学校霊だったなんて。私たちの望みはどうしてくれんのよ。そうっしょ、花子さんの全国マップどうしてくれんすか。そんな問題じゃないだろう。自分の学校の理事長が霊だなんて。オーマイゴーッド、花子さんっすよ。サンタモニカのコンドミニアム、私の美少年たちはどこ。そのおかげでもったいつけないで早く教えてくれっすよ。学校霊たちが全部いなくなって普通の学校になったんだ。万歳、これで生徒会長辞められる。甘い、学校霊が消えたということは恐ろしいことが起こる前兆なのじゃ。俺の花子ちゃんはどうなんすか。私のニノ君は。次回ホーンテッドジャンクション第2話、持つべきものは学校霊にウェルカム。ウェルカムってなんすか。